皆さんこんにちは。社会学部で中国史を教えている佐藤義文と申します。本日は中国に歴史を発見するというタイトルで、大学での歴史学っていうのはこんなふうにやるんだよっていうことの一端を皆さんに知っていただきたいなと思います。履修ガイドを見ていただきます と、歴史社会研究分野のところにアジア社会思想論ですとかアジア社会史特論というタイトルで講義名が出てるんですけども、大体そういったところを私は担当してまして、本日話する内容もその一部になります。で、大学で学ぶ歴史学っていうのはですね、まず簡単に定義しておきたいんですけども、自分を形成するものは何かっていう、そういった問いをもとに今ここにいる私から、時あそこにいた彼らを観察して、そこから現代にとって意味があるものを意味があると考えられるものを読み取っていく作業というのが大学での歴史学だというふうに言えると思います。もちろん今ここというのも もう普段にずっとこう前進今私が今ここで話している時も今ここというのはどんどんここはまあ変わってないんですけど今というのは変わっていくわけですけど、そういう普段に変わる今ここから、普段に変わる時あそこというものを見ていく、そんな作業になります。で、外国史っていうのは時あそこっていうところが必ずしも馴染みのない世界になるわけなんですけれども、そうした世界を対象とするっていうこと、馴染みがない世界を対象とするからこそ今ここっていうものをより鮮烈に相対化することができるという、そういう効用があるのではないかというふうに思うんですね。で、そのうちそれでは私が専門としている中国史の意義を学ぶことの意義っていうのはどこにあるかっていうと、これは日本との関係性が非常に深くてですね、日本の歴史を考える上でも切っても切れない存在であるというところが中国史の特に強い意味になると思うんですけど、これについてはまた後で詳しくお話をします。それからもう一つですね、私が担当する講義にそれからあと一橋のですね歴史学の授業にみんな社会史っていうふうにそういうキーワードが乗っかっております。ここではその社会史というものの定義をこのようにしておきたいと思うんですけども、社会の歴史、過去のある時代を当該社会の歴史的な文脈に即して理解をする方法ということです。で、この方法がどういう有効性を持つかというのはこれから皆さん授業を聞いていただいて最後には何かしら掴んでいただけるのではないかなというふうに思います。それでは、次にですね、中国史を学ぶことの、意義に関係してくるんですけども、そもそも、日本人はどのように中国を見ていたのか、日本人が歴史上においてどのように中国を捉えていたのかということを考えてみたいと思うんですけども、まずですね、いくつかの時期に分けてこう、列挙してあります。で、まず江戸末期までは優れた外来の学問の発祥地として中国を捉えていて、漢籍を大量に輸入して、そしてその中国の思想や制度というものを一生懸命勉強していたというのが、という時期がまず挙げられます。この時には中国というのは当時の明朝や清朝ですけども、お手本であったわけですよね。それが明治に入りますと一早く近代化を成し遂げた日本が、アジアに向けた視点というのはですね、アジア的や停滞論ですとか東洋的専制主義、そういった角度から中国をはじめとするアジアをこう遅れた地域、停滞した地域として見なすようになります。そういった中国のイメージというものが流布することになるんですね。で、それが一転、日本が敗戦しますと一転しまして、敗戦後から1970年代の時期になりますと、今度はですね、発展段階論ですとか階級闘争史観といったような、そういったこう歴史認識の枠組みっていうものがこう、社会を席巻するようになりまして、そうすると今度は今まで停滞してた国だったのがですね、先にこう、社会主義化を成し遂げた中国っていうのは逆にまた先進地域になったんだというふうに見なすようになります。で、ところが今度はですね、日中国交正常化が行いますと1980年代以降になりますと、中国社会をこう、間近に見るような、観察することができる、そういった機会が、与えられるようになりますと、
伝統文化の根強さっていうものが観察されまして、再発見されまして、そういった中でここにもありますように、その伝統がどうしてこんなに継続してるんだろうかという、そういった角度から社会史研究というものが流星することになります。そして、その発展途上国としての中国というイメージがこの時期にはかなり根強かったんですけども、皆さんもご存知の通り2000年以降になりますと、中国は世界の工場になりまして、超大国としての中国というイメージがもう今では定着をしていると思います。それからあとはですね、しばしばそういった中国に対して脅威論というものも飛び出している、そういうような、非常にこう大雑把に申しますと、この200年ぐらいの中国像というのはこれだけこう時代によって目まぐるしく変わることになります。でそうするとこのような目まぐるしい中国のイメージの変化って何を示しているんでしょうか。一つにはもちろんその近現代の中国が歩んだものすごく大きな社会変動っていうもの、それからさまざまな革命っていうものがその歴史的な背景にあるとは思うんですけども、これは私にはその中国が変わったっていうことよりも、日本側が中国を観察する、あるいは中国を眼差す視点っていうものが目まぐるしく変化したことっていうことと、それからその背景にはそもそも中国の中国あるいは中国の社会っていうのはどんなものだったのかっていうことをおそらく深く理解してなかったっていう、そういったことが非常に大きいんじゃないかなと思うんですね。そんなに簡単に先進国になったりあれですよね、途上国になったりしないと思うんで、何らかの形で見方が間違ってたんだろうというふうに思うわけなんです。ですからそういった意味では他者を観察することっていうのは、ある意味他者っていうのは自分の鏡でもあると、他者を観察しているようで実はこれは自分たちの変化っていうものを映し出していた、そういう関係にあるからこそ中国史っていうのは非常に日本の歴史を考える上でも重要になってくるんじゃないかなっていうふうに考えるんですね。でその問題はさておきまして、それではそのようにですね、私たちはこう時代の変化で目まぐるしく変わってしまう表層的な中国ではなくて、本当に中国とは何なのかっていうことを理解するためにはどうするかっていうことですけども、その方法の一つが先ほど挙げた社会史っていうアプローチなんですね。で中国の社会の内部から彼らの世界の中に分け入っていって、そして内在的に理解していくっていう方法が重要になってくると思うんです。で1980年代以降の中国史研究では、そういったその、視点からですね、ここに挙げましたように、さまざまな人と人とのつながり、これは中間団体って呼ばれるような個人と国家の間に存在するようなですね、血縁組織ですとか遅延組織、同業団体といったそういった団体の力が中国で強かったので、こういった団体にも関心が集まったりするんですけども、それから人々の認知のあり方、それから、人々の情念といった、そういった世界を読み解くことで内在的な中国理解をしようじゃないかっていうことが、進められてきてるんですけども、その中でも家の研究っていうのは、非常にこう鍵としての、地位を占めてきました。でそれでですね、中国の血縁団体、家とか血縁団体っていうものを考える上で特徴的なのは、なかなかこう馴染みのない言葉だと思うんですけども、相続と言われる同一の男性先祖を起源とするとお互いが認識した不敬血縁集団というものがあります。ちょっと回りくどい言い方なんですけども、でこの大きな相続ですと数千人のメンバーを要していた場合もあります。そうするとどうやってこの数千人のメンバーが誰がメンバーでどういうふうにこう秩序を立てていくかということなんですけども、その秩序を立てる方法というのが族譜と言われる系図、それから指導と呼ばれる祖先祭祀の儀礼の場、それから族産と呼ばれる共有財産がという装置によって、数千人いる人々たちをこう統制していくんですね。でちょっと具体的な写真を見ていただきたいんですけども、これが典型的な中国 その、指導にあたります。ここで毎年祖先祭祀をします。でそれで祖先祭祀の、対象となるその同一 その祖先というのはここにこう飾られているわけなんですけども、そこで詳しくですね見ていきますと、次に中央の家系図が、典型的な家系図はこれになりますけども、皆さんおそらく初めてご覧になったんじゃないかなと思うんですけども、ちょうど皆さん観察してみてください。この
上の世代に行けば行くほど世代がこう、古くなっていくんですけども、まあ、例えばこの人は6人の男性の子孫を、まあ、子供を産んだわけなんですけども、このように世代によって字を共有しているってことが分かると思います。そうするとこの相続の中ではこの世代っていうのはですね、一発で分かるわけです。どの世代に属しているか。であとはですね、数千人もいますので、そうすると今度どういう問題が起こってしまうかっていうと、世代の中で世代を超えて年齢がぐちゃぐちゃになってしまうんですね。そうするとその問題を回避するためにこうちゃんと何番目だよっていうことがちょっと書いてある。こういうふうにして誰が誰に対、例えばここのあれですと、この2人ですと、彼は彼に対して尊い、長幼の女で尊くで、彼は逆に言うと 彼からすると卑しい立場にあるっていう、まあ、尊卑とかその長幼という、まあ、そういった秩序が与えられて、で それをこういろいろ組み合わせていくことで、社会関係を異界的にこう統制していく方法っていうのが、中国の相続なんですね。まあ、これを長幼とか尊卑というそういう形容詞のような関係性によって成り立っている関係なので、形容詞的な社会関係というふうに呼んでおきます。でこれをですね、もし日本の今度はその伝統的な家というものを考えていくと、まずですね、重要になるその、こう区別というのは本家と分家ですよね。であと本家の中でこう嫡男というものがこう家を継いでいくっていう、まあ、そういった状況になるわけなんですけども、まあ、それが最も重要になります。そうすると、本家なのか分家なのか、それから嫡男なのかそうではないのかっていう、そういう名詞的なレッテルによってこう血縁団体の内部での秩序を作っていこうとするような関係のことを名詞的な社会関係というふうに言います。かなりですから似たような血縁組織に見えても、まあ、相当こう違う原理で動いている。ですからそういう原理の中で動いている人々なので、価値観やにその行動様式っていうものも異なってくるっていうのは容易に推測のつくことだと思います。でちなみにですね、日本だと本家の嫡男が代々伝わってる文字をずっとこう継承してきますよね。例えば織田信長の息子が信って字を使ったりするような、あれは中国 その相続観念からするとものすごく野蛮な行為になるんです。そう本来横に揃えないといけないのにこうその不可侵であるですね、その世代を超えたそういう名前の付け方をするっていうのはもう本当にもう彼らからすると野蛮というかもう禁獣の世界っていうふうに思われてしまう、まあ、それぐらいこう常識が違うわけです。さてこれが一つの事例なんですけども、もう一つの事例はですね、こうしたでは家の事例から、もう一つちょっとその異文化について考えてみたいと思うんですけども、先に挙げたですね、この、相続っていうものは、あるいは相続に代表される同族集団っていうのはですね、中国のフロンティアへの移住や開発での、生存戦略として組織されたものでした。で以下では18世紀末に起こった家系白蓮教反乱という、まあ、を例として考えてみたいと思うんですけども、その移住社会っていうものが飽和しますと、移住民たちも、まあ、たくさんわーっとこう移住してくるわけですけども、その移住民の内部でこうちょっと言い方は悪いんですけど、勝ち組と負け組っていうふうに分かれてきます。で勝ち組はどうなるかっていうと、現地にうまく定着してさっき言ったような相続を形成していくんです。そしてその社会をこうコントロールしていくことになります。それに対してですね、その負け組になってしまった、うまくこう、現地に定着できず、かつその相続を形成できなかった同族集団というのは、白蓮教という宗教にこう加入することになるんですけども、この白蓮教というのはどういう教えかといいますと、その現存世界がですね、全的に破滅するというふうに予言をするんですね。そしてその予言をもとに、まあ、予言をしてですね、それから無性老母という女性神、女神から派遣される、まあ、救済者の導きによって、まず聖なる事故っていうのを発見します。そしてその聖なる事故を発見して、その今度は来るべき世紀末に放棄して現世と対峙して、最終的に母のもとへとこう帰還をしていく。そうすることで救済されるんだっていうふうに考えたんですね。でこういう現世の不公平に対する、まあ、このような情念っていうのは、
どうぞ次の写真を見ていただきたいと思います。これは100年前ぐらい、150年前ぐらいの AD 新聞にも同じような女神が出てきます。こちら側はもう最近の出来たてほやほやというか取り立てほやほやの数年前に撮ってきた写真なんですけれども、まあ、近現代を通じて通奏低音として非常に中国社会のに鳴り響いている、まあ、そういう情念なんですね。でこのように見ていくとこの2つの集団っていうのは全く異なるこの、社会 の, そのオーソリティの方とそれに歯向かった反乱側で全くこう相入れない存在で全くその違う原理 の, 組織じゃないかっていうふうにも考えられるんですけども、ただこれはもう少しちょっと見方を変えて考えますと、共に実は家という手法、あるいは父と母とか家族という、まあ、そういった手法によって組織が作られているっていう意味ではコインの表と裏の関係にあるんじゃないかなって言えると思うんですね。で前者が父親父系のですね異界原理によってつながろうとしたのに対して、後者は母との一体性、お母さんの体内にいた時のようなそういう一体性、子と母の一体性っていうものを原理とした組織をその教団の教えにしていた。そういった意味では、両方ともですね、一家的な結合という技法を使って集団をこう、まあ何ですか、秩序を立てていこうとした、まあ、そういった手法だっていうという意味では似たような存在というか、家族という発想から出発した異なる集団だっていうふうに言えるんじゃないかなと思うんですね。でこういった一家的な結合っていうのは、現在に至るまで秘密結社を含めて現代社会にまで受け継がれています。例えばこういった秘密結社では義兄弟になるっていうのもある意味一家的な結合なわけなんですね。さてということで、非常に駆け足ながら本日簡単に紹介した内容からは大学での歴史学を学ぶっていうことの意義をちょっと考えていただいたんですけども、まあ、簡単に言うと2つになると思うんですね。まず歴史学っていうのは、繰り返しになりますけども、今こことあの時あそこっていうのを往還することに行ったり来たりすることによって、ある文化やある時代っていうものの内在的なロジックっていうものに分け入って理解することになります。でその中で他者っていうのは自己を映し出す鏡でもあるので、他者を観察する中で今ここにいる私っていうものがあの時あそこに、ま、投げかける眼差しのありようっていうものも考えるきっかけになる。ですからただ単に過去を見てるわけじゃなくて、実は自分を見てるという、そういうことが大学で学ぶ歴史学の一つ の, こう特徴ではないかなと思うんですね。それからもう一つ、大学で学ぶ歴史学っていうのは一見相反するように見えるような現象に、まあ、通底している、共通しているようなものですとか、それから全く関係ないように追われるような、先ほど見たようなね、反乱と反乱側が実は同じような原理でつながっていたっていうような、まあ、そういう全く関係ないと思われる事象の間のつながりを発見することに意義があるんじゃないかなというふうに私は考えています。でそこで最後の、過去と歴史なんですけども、これこそが大学で考える歴史学のエッセンスだと思うんですけども、私たちは歴史ってこう漠然と考える時っていうのは、もう過去に起こった全てのことが歴史だっていうふうに考えるんですけども、過去に起こった何も意味付けをしてない出来事っていうのは、これはザ・パストなんですね。もうこれ全体としてどれぐらいあってどういうふうにあるんだってことは計量できないんですけども、で大学の歴史学っていうのはそういったバラバラな過去が集積したものの中から何かこうさまざまな共通性ですとか、一見関係なさそうに見えるんだけど、どこかで非常にこう密接につながっているっていうようなもの、そういったもののこうつながりっていうのを丹念に見つけていって、でその中で、現代にとって何らかの意味があるということを発見することが歴史学、それがまあ歴史学ないしは歴史ヒストリーだと思うんですね。ですからそういったパストを、さまざまなパストの中からヒストリーを発見していくということをすることが大学の歴史学ということになります。でそれから最後になりますけれども、皆さんとが一橋にいらして、まあ、こうした思考を、まあ、共に深めていける、まあ、そんな日が来ることを願っております。楽しみにしております。私の話は以上です。ありがとうございました。